なんで空気吸っちゃ空気吸っちゃうとうんゲップになっちゃうからね。う？うん。そうだからミルクの液体がちゃんと口に入るようにしないと。ミルクのそう見てるね。液体って何？この飲むところ、飲む部分、空気じゃなくて飲む部分。空気飲むとゲップになっちゃうね。ゲップになったら空気ってさ、苦しくなっちゃうからね。空気さ、吸吸い込まないといけなくて。空気吸い込んじゃうとゲップになって苦しくなっちゃうから。分かった？大丈夫。